私にとってはそうですね、もうなんか生活の一部にちょっと近いような感覚っていうのが正直なので、ウェイトリフティングそんな毎日やってるわけではなく、まあ、週に1回程度動きをやってるぐらいなんですけど、まあ、筋力トレそこからの筋力トレーニングの習慣であったりとか、そうですね、もうか生活にとって結構かけがえのないものになりつつあるので、まあ、それをやっぱりブラックシップスの会員さんに還元していきたい。やっぱり今まで得たこの努力とか経験とかっていうのはやっぱり私自身ちょっと譲れないものもあるので、その努力をやっぱり 今の会員さんとかウェイトリフティング界に貢献できるようにしていきたいと思います。学生の頃、まあ、高校の時はインターハイで6番とかでスポーツ推薦で日本体育大学に入学して、で大学の時にはまああまり正直言うと実績残せなかった部分がちょっと多かったのかなというところで、まあ、学生で1回、スナッチ優勝したとか、個人でスナッチの種目で優勝したり国体で入賞したりとかってことだったんですけど、なかなか優勝経験よりかは準優勝とか2番とかっていうことが多かったかなというところで、まあ、社会人に出てからずっと私自身56キロ級で大学生の時やってたんですけど、53キロ級で日本記録取りたいっていうのはずっと大学の時から考えていて、で、まあ、もともと出身が千葉県なんですけど、千葉県の先生にお願いして日本記録取るために53キロ級出してほしいとお願いしていたんですけど、なかなかちょっとお前は選手生命長いんだから56で出ろと言われ続けて、大学生の時にはちょっとなかなか53キロ級することができず、社会人になってから初めて53キロ級にエントリーすることになりました。でそこで53キロ級で、1年目2年目は社会人、1年目2年目の時にはなかなか仕事をやりながらだったので週に1度の練習で、まあ、なんとか優勝とかしてきたんですけど、日体大の一応先生になってから、やっと思い通り練習することができて日本記録であると取ることができたという経緯があります。先生の言葉としては日体大時代に私自身すごいウェイトリフティングが嫌になって3回ぐらいやめようと思ったことあるんですけど、その中で何やってもダメだったので、ジャークやってもスナッチやっても、まあ、当時高校生の時には、まあ、今じゃスナッチが得意って言われてますけど、スナッチジャーク両方とも得意というか、まあ、両方ともバランス良かったっていうタイプだったので、まあ、両方やるの好きだった中で、唯一ハイプルっていう種目にちょっとハマった時期があって、何度も1日じゃあ4時間ハイプルやってみようっていうところからちょっと始めてみたところ、今の山本俊樹選手にお前なんかそれ続けてみろってことを言われて、でそこから一応大学の先生からもなかなかその練習いいなと、それを続けてみなさいということで、まあ、ジャーク全くせずそこからハイプルを続けた結果、今スナッチがすごい得意、感覚的にもいいなって思えるようになって、ずっとスナッチばっかやってるような形になってしまいました。なのでジャークはあまり大学の時はちょっとずつやっていたんですけど、やっぱり感覚的にはスナッチの方が良くて楽しくて、まあ、一つのことちょっと極めてみようかなと、まあ、ジャークは捨てたっていうわけじゃないんですけど、国民体育大会だとスナッチだけでも評価されるしというところで、僕自身やっぱ得意なところで日本記録取りたいなっていうのを正直思っていたので、そこでやっぱ山本俊樹選手が当時2校上の先輩の中で、スナッチ頑張ってやってみろという言葉があって、スナッチだけを極めるようになったというような経緯が自身失格が多かったので、失格を繰り返すたびに、しょうがないかとかプラスに考えられるようにはなっていきました。まあ、その失格になるときってなんか一定としてやっぱり今まで練習その前の1ヶ月か2ヶ月ぐらいの毎週練習を見返して、まあ、この練習だったらしょうがないかとか、あとはまあ、こういう例えば自分が本当によく練習の時とか音楽聴いたりとかするんですけど、なんか音楽聴きながらもハマらなかったりとか、なんかちょっとそういった繊細な部分でやっぱり試合までの持ってき方が違ったりしてくるので、まあそういう時にはもう
潔く僕は諦めるような選手だったので、ただやっぱり日本記録取った時はやっぱりもう本当に最後のラストチャンスだったので、もうそれ以外53キロ級で試合がないっていう最後の最後の時だったので、もうその時にはもう本当に繊細に、まあ、今まで失格してしまった時の練習とかも見返したり、調子良かった時の練習も見返して、それを比較してどうやったら最後のパフォーマンス出せるかっていうのを自分なりにやっぱのまとめてたノートがあったので、そのノートとか動画とか見返してやっぱモチベーションを上げていくってことをやってました。一応ブラックシップスの会員さんに対して教えることとして大事にしていることとしては、まあ、もちろんその私以外のコーチの方も皆さん素晴らしいコーチの方が集まってて、もう私より大先輩な方が多いので、やっぱそのコーチから教えてもらったこととか、まあ、そこからの、まあ、私のノウハウを組み合わせていただけるように私自身は提供しているつもりで、一番私がやっぱり若いので一番動ける立場ではあるので、私自身一番大切にしていることとしては目で見せていきたいなというところがあります。なのでどちらかというと今私自身も今練習は続けてるんですけど、会員の皆さんにやっぱ見せれるように、重たい重量でもすごいいいパフォーマンスができるようにっていうところをやっぱり大切にしていきながら、まあ、会員さんの中で、まあ、私のそのノウハウであったりとか動きの中で大切な情報をピックアップしていくように私自身今現在指導はしていくつもりです。佐野さんは、どんなレベルの人にもその人に合った指導方法をしているのがすごいなって思ってます。ウェイトリフティング歴が長い人でも浅い人でもその人に合ったご指導なので、まあ、誰でも楽しく満足してやれるのが佐野さんのすごいところだなと思っています。あと佐野さん自身が出演指導がすごいキレがあって圧巻です。もう とにかく素早く強くもう動きで私たちを一発で教えてくださるところがさすがスナッチ日本記録保持者だなと思っています。ではなんか聞いたらその筋肉のこととか骨とか腱のこととか結構運動生理学に基づいた理論的なことをすごくきちんと教えてくれるのですごく分かりやすいっていうか頭でもしっくりきて練習できるかなと思ってます。そうですね、上達のコツは結構人それぞれかなと思うんですけど、ただ一つだけ言えるのはやっぱり一つのことをずっと追い求めることができることが多分一番の近道かなと思います。私も先ほど言った通りハイプルを本当追求した自信っていうのはやっぱありますし、やっぱ日体大の大先輩である山本俊樹選手もスクワットをやっぱ極めていた、まあ、その前にはもちろん山本先輩からはやっぱハイプルを極めていたっていうイメージがあったんで、それを真似して私もハイプルをやったらそれは強くなるんじゃないかっていうところに発展したので、やっぱどっちかっていうと結構私自身のメニューっておしゃれなハイプルとスナッチのコンビネーションとかやったりとかするんですけど、まあ、それももちろん大事ではあるんですが、ハイプルとかスクワットとかその一つのことをやっぱ追求できることっていうのが一番の近道なんじゃないかなって、まあ、最終的にたどり着く域としてはそこなんじゃないかなと私自身思ってます。そうですね、まあ、最初は危ないんじゃないかなとかちょっとすごいなんか野蛮なスポーツっていうようなイメージが結構多かったりするんですけど、意外とちょっとやってみると楽しいっていうところと、あとはやっぱり全身運動なので意外とやっぱその過剰カロリーももちろん多いっていう部分もありますし、あとは怪我の部分では意外と怪我が少ないスポーツでもあるんですよ。結構動画では脱臼してるとことか、そのバーベル落としちゃってるとことかって動画を取り扱われてたりするんですけど、実は私今ちょっと保健体育とかの授業とかもやってたりするんですが、怪我の少ないスポーツ実はナンバーワンなんですねっていうぐらい意外と怪我少ないスポーツなので、ぜひとも皆さんもまずはバーベル触ってみて、あとは目で見るスピード感っていうのもぜひとも体感してもらえたらいいのかなと思います。ただ重量だけじゃなくて私みたいな軽量級のスピードであったりとか、まあ、重量級の重さの迫力であったりとかっていうところが最大級の魅力であったり、あとは目で見て努力値、いわゆる例えば10キロしか上がらなかったのが20キロ上がるようになったら
10キロぐらい成長したっていう評価になるので、そういう目で自分の努力が見えるとか、そのただ筋力トレーニングすれば重量が上がるんではなく、自分で考えて技術とか、あとは自分で考えた練習方法によってあのパフォーマンスっていう、その重量が増えていく部分ではあるので、その技術プラスパワープラスっていうところで重量が増えていく、なんかちょっとその独特なスポーツなので、ぜひともちょっとその点体感していただければと思います。